2週目でパート2、2つの2がソロフィー。やあ、切ない景色だよ。落書きピズル2週目パート2。さて、相変わらずゴミを拾ってて、あ、そうか、守ったけん、あの教師のからの攻撃守ったけん、あのアイテムをどっか行ったんやな。もらっとくで回収と、そういうところからスタートやな。ん？図書券？初めて出てくるんだ、図書券なんか。図書券だって、何の図書券ってことは、本買うためのやつやな。本？誰か欲しがっとうやつが、オルパターンのやつか、これ。こう来たら。誰だ？アデライダー。アンモニアと、あ、無臭のやつだ。おし。これは簡単。もうどんどん巻いていくからね。もうダウンタウンのハマちゃんレベルで巻いていくからね。誰か図書券欲しがる人おるんかな。まあいいや、清掃。何このデキストロのピカチュウみたいな。これもあれか、スプラトゥーンが書いたんかな。黒板の番人やって。番人扱いされた。素直に喜べない。番人なんや、俺番人だったんや、黒板の。やばい、教師の犬的な感じがする。番人とか、黒板の番人とか、教師の犬的な感じがするぞ。奈々ちゃんの犬だけだけど、教師の犬にもなったんか。もうやるせない。あ、ミサリンでクリック連打しすぎた。多分今の答えれそうだったな。わあ、誰かがこんな感じで。アイアイガサ作ってるな。これは見過ごせない。あ、アイアイガサ、ったく誰が書いたんだよ、用事ないことしやがって。お前じゃないの。あ、スプラトゥーンだ。多分ここに落書きしていっきょん。スプラトゥーンだ。万人だったら書く前に阻止しろよな。書いてから消すんじゃなくてさ、ニヤニヤ。あ、お前にとっては結構これがヘイヘイにとっては良かったことなんや。嬉しいやな。すぐに消さわった。あと、万人が手をつけずる前にから消してくれたぞ。って、何あんたガラカケ見てニヤニヤしてるの？だってさ、俺、ソヨと付き合えるなんて、いまだに嬉しいし。バカ？うち、からかわれてるんだよ。わかってるよ。突然、どうしたの？翔平。これは少し、あー、ラカケ発見！出た、万人。万人は目を明るくしました。私は黒板の落書きを消した。消しました。平和になった。おい、川上、後で体育館裏来いや。ただし、一人に対しては、これはデンジャラスな展開になりそうです。私の完全なる悪意を見透かした小平妃は悪態をついた。悪意あったんか、ごめんす。万人としての行動じゃなかったんか。このピカチュウもどきも消しておいてと。下手くそなんだよ。スプラトゥーン、あんま話しないけど、スプラトゥーンに話しかけるのもちょっと混ぜていこうか。あー、終盤になって、いや、あー、終盤って何？終盤になってやってらんない。全部山田くんに任せようかな。ダメだよ、自分の仕事はちゃんとしなくちゃ。んなこと言っても黒板消すだけだし。消してるの俺だけどな。それでもやってくれないと、結局私がやることになるんだよな。でもさっきの落書きはマジに謎だよね。ああ、ほうやな。ピカチュウの抱き損ないな。お前が書いたんちゃうんかい。お前が書いたかと思ったじゃないか。セクシーって誰？セクシーの方だったよ。ああ、別におっぱいでかい女の子がこのゲームに出てくるわけじゃないしな。そう考えたら誰なんだろう。あの謎のメガネヘビもね、そんなできたっけ。見たことはあったかな。一周目出たかな、メガネヘビとか。低俗だよね。まあ、だけだね。やはり誰が見ても十中八九低俗という感想を持つんだなとしみじみ思った。犯人気になるよね。お前じゃないん。ちゃうん。黒板に犯人誰って書いとく。書いたら元も子もないじゃん。せっかく消したのにさ。え、スプラトゥーンじゃないとしたら誰なんだろう。本当に気になるな。ちょっと体力をちょっと400台に持っていとこう。よし。もしかしてこのパートでさ、3日間全部終わって次のパート見に。おっと、リンザギ山、久しぶりよ、お前。お前、心の欄から消え去ったけどさ、もう出てこんかなって思ったよ。これは見たかな。あ、
そうか、不良との戦いの時か。これは助けなあかんパターンじゃ。多分リン、ザキヤマ助けな。終わりって言わな。てか前回ございませんって言ったんかな。あるよ、そういうのやめた方がいいと思う。黙れよクズが。不良が襲いかかってきた。まあ、不良ぐらい簡単に倒せそうなんよな。宇宙の神秘でリン、ザキヤマともども一発で死ぬかは知らんけど、やっといたれ。すごいなゴメス、こう見たらほんと強なったな。一撃で倒しちゃったよ。この下りは見たな。平和度が100超えた。ゴメスちゃん、助けてくれてありがとう。いいのいいの。あー出た。え、何これ。ビューティー。え、こんなん出るんだ、100超えたら。へぇー。何このクララ感。クララみたいな感じの、なんなん。はーいじーって感じやな。はーいじー。うるせえ、黙れ。だからなんだってことはないが、すごくいい感じだ。服まで変えてきとんのに何もないやな、結局。で、ようやくリン・ザキヤマがここに並んできた。リン・ザキヤマに話しかけ続けてさ、ちょっと良くなってもらおう。ゴメスちゃん、会う？私たち、リンたち友達だよね。絶対このくだり、見たことあるな、これ。とにかく話し続けなあかんのやけど、残念ながら行動力が一つしかないと。というわけで、清掃。いつも抱えとんねこのピカチュウもどき。あ、必殺黒板消し人とか、もう語呂が悪いやん。必殺仕事人って、仕事人っていう5文字やけん生きるのに、黒板消し人ってめちゃくちゃ長いけん言いにくいんですよ。素直に喜べんよ。体力400何パーある。どれくらい高かったら勝てるかなって感じなんよな。あー、とりあえず筋力500超えさせよう。あ、図書券、図書券が守ってくれた。ありがとう図書券、君の言葉を忘れないよ図書券。どうでもいいや。よし。あ、不良倒したでしょ。で、これ見たかな。見たと思うけんカットして。え、これ一周目あったかな、こんなん。あー、私のことが信用できないのって強気に出よう。そういうわけじゃないよ。私はただアンプターを心配して、大丈夫って言ったら大丈夫だよ。私だって強くなれるように努力してるんだから。なあちゃんは不安な表情のまま去っていった。ちょっとゴメスにしては珍しく強気に出たな。というわけでリン、ザキヤマ、あのさリンちゃん、この会話は終わったかな。あ、この会話は見たな、カットで。で、清掃で、この何点本当書いとか、2文字目が読めん。なんで書いとんこれ。漢字で、合うの、合うって感じかな。わからん。さて、どんどん筋力上げていきます。もうどんどん巻いていきます。よーし。2日目終わっちゃったよ。やばいな、今回はパートで3日目のいいとこまで行きそうな気がする。で、次のパートが最終段階になる気がするよ。おはよう、ナーナちゃん。多分見たなこれ。ああ、パンのくだりカット。気になる人は1周目のパート1から見てねって感じだな。どんどんパワーを上げていこう。600こそ、ここまで来たらアホってある。どんどん暴言に入っていきますね。そう、黒板消し、この俺の字消すやつアホみたいな感じなんやな。暴言持ってきよったよ、この犯人がさ。とりあえず、リン・ザキヤマ。替えの具の話。ああ、これは見たわ。カットね。なんかカレーにも出られそうみたいな話しよったんやな。戦争でアホ、戦争。こういうのを言うこと言うやつの方がアホなんじゃい。ね。ああ、筋トレやな。続けて筋トレしよう。どんどんパワー上げていく。もう一撃で不良を倒せるぐらいに、ラスボスを倒せるぐらいにしたいな。で、リン・ザキヤマ。このパターンでいこう。リンちゃん、他人の人にうつ病って、これ見たっけ？ああ、見たわ。これカットね。で、ピカチュウもどき。な、お前、頻繁に出てくるな、この黒板に。大量発生してるのかな、君。
あ、黒板消しリーダー、リーダー化されたよ。万人からリーダーになっちゃってよ。万人の方が上にいるようなイメージあるけどさ、万人をまとめるリーダー的な感じなんやな。一人やけどな。一人で仕事してるけどな。筋トレ600超えたけど体力の方上げようか。あ、バッハはドイツ。なんかこの問題に何度答えたんだろう。もう多分問題のレパートリーはなくなったと思う。これ以上ないと思う。あ、これカットね。なこれ、あ、こんなんあったっけ。反論しとこ。なんですと、ゴミ拾いは教室の平和に欠かせないの。あれ、ゴミ拾いの話になってきとる。あっはっはっは、お前本物バカだよ。んなもん拾ってって捨てるやつはいくらでも捨てるんだよ。あれ、これ一周目で見たっけ。カットしてしまったけど見たんかな。俺のようにな。何してくれてんの。ほら拾えよボス。自分で拾ってよ。てか拾わせるんだった。不良が、不良、え、金髪になってから戦ったことあったっけ不良。え、そう、え、2回目なんかなかったよな。1周目マジか。まあ一撃で死んでもらいますけどね。はい、一撃。すごいな、爽快感があるな。はい、奪い取ったカツラ。次はどんなカツラで来るんや。さあ拾って、見たっけこれ。見たような気もせんでもなくなってきたんよな。どうなんだろう。俺を物忘れ、物覚え悪いけんな。ゴメスちゃんは今のままの私を嫌い。え、そう言われると困っちゃうな。理解をしてるけど嫌いじゃないって言われるけど、言われるとこれ見てない気がする。一周目は、あ、そうじゃ、攻略サイトでここで好きだよ選ばなあかんのじゃ。私はリンちゃん好きだよ。あ、ちゃうわ、見たけどこれ点々点の方を選んだかな。好きだよは選ばんかったけどさ、こっから見てないな。私はリンちゃん好きだよ。友達だと思ってるし放っておけない。だから一緒に良くなろう。見たような気がしてきた。俺の記憶力がおかしくなってきた。あー、見てない、こんな絵見てないぞ俺。見てないからな。見てなかったからな。ありがとうゴメスちゃん。リンちゃんはいつもと少しだけ違う顔で笑って私を見た。彼女に希望の光が差した習慣だったかもしれない。いえいえ、やったー、サブミッションクリア。この2周目の目的の一つがクリアできました。あとはラスボスを倒すだけです。やったぜ。で、とりあえず体力か。とりあえず達成感があるよ今。なんこれ、海外における遠近法とは何。初めて出てくる問題や。遠くに行けば行くほど小さく見える。美しい微細、アングルを変えて立体感を出す。これか、あ、違った。あ、遠くに行くほどなんとかのやつだったんか。おい、だって美術苦手だもん。美術なんか習ったってさ、美術系の仕事つかんかったらいらんやんって感じやもん。そうだろう、みんな。奈々ちゃんのとこ行って、これ見たかな。あ、見たわ。このくだりは見たんで勝ったね。で、おお、リンザキヤマ、今度リンのお家に遊びにおいでよ。いいよ、お菓子とか持って遊びに行くね。今のリンちゃんはもうさ、本当にリンちゃんのここ、リンザキヤマの心にレインボーの状態やけんな。リン、ポテチが好き。いや、レインボーやった方がいいのさ、ちょっとボケてくれんかな。実況なんやけどさ、なんか面白いもんぶっこんでこっかな。リンちゃんがまともになって、これまでのデンジャラス感が好きだったところもあるのに、デンジャラス感まで消えちゃって面白みがなくなっちゃった。もういっちょ、あれ。同じ話を2回繰り返すんじゃない、行動力の無駄だよ。星2つ使うんぞ、行動力2つ使うんぞ。無駄に使ってしまったんじゃないか。学力も上げとこう。学力300超えたけん、もうこれで OK って状態で。もちろんやめとくか。あ、これ誰も知らないのやつじゃ。紫式部だったんちゃうんって思っとったのにな。違うやな。清少納言かな。俺で清少納言ってガッチャになったんかなって感じやな。もうようわからん。
髪型まだ変わった、こいつ銀髪になった。こういうパターンあるんじゃ、なんかどっかで見たことあるな、これ。へー、怖そうな男子。なに、もうさ、パッと見であいつだとはわからんようになってきとくやんな。お前、何人か不良をボコしただろ。ボコしてなんかないよ。平和にするように説得しただけだもん。俺様なめんなよ。キャー、こいつ別の不良なんかな。あいつの敵討ちだ。お前はぶっ飛ばす。よっしゃ、今回も一撃よろしくお願いします。宇宙の神秘さん、宇宙の神秘。あ、強いな。あ、でも敵の攻撃はそんなに強ないけん、あ、もう一発で死ぬかな。それでもよし、結構強かったな。これまでのやつよりは結構強かったな。なるほどな。それでももうゴメスの敵ではないんだな。リンザキはまあ話しかけてもまだ、もうポテチ大好きのくだりしかないんかな。アホをやっといてと。あ、こっちの黒板の方のクイーンなれるかな。ちょっと不安になってきたな。まあ、なれんかったらなれんかったで別にしょうがないとできるんやけど。もらっとく、選っとって、これ拾って終わりにしようか、今回のパート。出てきた、ローフが。結局何のためのやつなんかよくわからんやつで、セーブして、というわけで2周目、もしかしたら次のパートで最終回かもしれません。皆さんご期待しておいてください。楽しいね、2周目パート1からパート2、パート最後までこのまま1日で終わらせてます。というわけで仕上げ。とうとう凛崎山の心から闇が浄化された。彼女はもう過去を振り返ることなく目の前の光に進んでいくことでしょう。そんな凛崎山が好きなものはポテチです。それではみんなで歌いましょう。口笛はなぜ遠くまで聞こえるな、あの雲はなぜ私を追